サウンドジュニアです。今日はですね、今までオーディオスピーカーとバイオリンスーパーツイーターを合わせて、ビデオをアップしてたんですけど、今日はバイオリンスーパーツイーターのボリュームをグッと上げまして、バイオリンスピーカーとして使ってみたいと思います。オーディオ装置のアンプやスピーカーは一切鳴らしません。バイオリンの、コマを、先っぽについている金色の UFO みたいなサウンドエンジンっていうもので振動させまして、バイオリン本体から音を出すんですけど、バイオリンのソロ音源を再生しますと、もうこれで十分じゃないかなっていうぐらい生っぽい音で、視聴できますので、ちょっとビデオを撮ってみて、皆さんに見てもらいたいと思います。じゃあ今からちょっと再生しますので聞いてみてください。
イオリンをスピーカーにしてバイオリンのソロの曲を聴いていただきましたが、スピーカーとの大きな違いは、まあ、後ろにちょっと壁があるものですから前に反射するんですけど、バイオリン自体は指向性がないものですから、この鳴らしている空間に何て言うんですかね、もう生を聴いているんじゃないかっていうぐらいバイオリンの音が充満して聞こえるっていうのが、ちょっとスピーカーとの出音の違いになると思います。当然バイオリン単体ですと低音出ませんので、じゃあこれでコントラバスの弓で弾いたのを聞けるかって言ったらちょっと聞けないんですけど、こういうバイオリンのソロみたいなもの、無伴奏とかならバッチリスピーカーで聞くよりいいんじゃないかなっていうふうに思います。こういうものを使われている方は本当にあのバイオリンを演奏する方で、自分の演奏した練習したものを録音して、それをバイオリンスピーカーとしてこの装置を使って再生して聴いて、また練習してそれを取って聴くっていう反復練習をされている方が多いみたいです。今日はバイオリンスーパーツイーターの音量をでかくしてバイオリンスピーカーとして使ってみました。以上です。